佐渡島における平成の大合併の地図。両津市は1954年から2004年まで新潟県の佐渡地方東部にあった市である。平成の大合併以前に存在した県下20市中最小の人口ながら佐渡島ただ一つの市で島内最大の人口を要した。2004年3月1日に合併して佐渡市の一部になった。 カモコ周辺の空中写真。両津の市街地は、カモコと両津湾の間のサス状に形成されている。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成。地域は、島の北東部海岸沿いにあり、細長く絵筋を描いた。北西部は大佐渡山地、中央部は国中平野、南東部は小佐渡丘陵のそれぞれ東端にあった。 大佐渡山地は佐渡屋彦米山国定公園の一部であった。西海岸は岩がちで地形の変化に富んだ。連なる山のうち、ただらみはどんでん山とも呼ばれるなだらかな高原である。平野の海岸近くに鴨湖がある。元は淡水湖であったが、1903年に海につなげて寄水湖とした。市街地は、 カモコと両津湾の間にある細いサスの上にあった。両津の名の由来は、北の恵比寿、南の港、二つの津が合併してできたことによる。突起なき場合、日本の歴代市長、市政志向100年の歩みなどによる。両津港市内を走る国道350号、王の神椎崎諏訪神社の舞台出展。ありがとうございます。